たら。まあ、他にもいたのか。んじゃ、さっさとかかってこいよ。アクティベイティングコンバットモード。コンフリクトリゾルブ。こいつらは新型の自走式兵器だ。モンスターを感知して攻撃する。対ジェネシスコピー兵器として兵器開発部門がミッドガルに配備したものだ。ミッドガル内のコピーたちはこの新型がほぼ排除した。ふーん、すげえな。ってなんで俺も襲われるんだよ。こいつらモンスターとソルジャーの区別もつかないのか。今のところはな。気に入らねえな。そのうち改良されるさ。ついでにゾン、あんたも気に入らない。エアリスを監視してたんだろ。まただんまりかよ。タークスにはタークスの仕事がある。お前がエアリスと遊びたいなら別に止めはしないさ。な、遊んでないっての。俺だってソルジャーとしてエアリスを守るために。兄ちゃん、花売りワゴンを作るんだってね。すんごいの作ってエアリスをびっくりさせようよ。いやいや、これはだな。エアリスを守るために。おい、ゾン。今のところ足りない材料は工具、木材、車輪、参考書。まずはワゴンを作る工具か。ここら辺に落ちてるんじゃないかな。この辺りには役立つものが捨てられていたりするんだよね。お、何か落ちてる。なんで兵士のメットがこんなところに。まさかこの土の中には。ああ、さすがスラム。お、な、ボロボロのカメラだな。これじゃ使い物にならないよな。ん？名前があるぞ。 TSENG。 なんて読むんだ。俺はプレジデントの息子だって言い合ってる友達がいたんだ。絶対デマだって思ったでしょ。でも根拠がない話じゃないんだよ。プレジデント死んだの愛人だった女性がスラムに住んでいたんだからさ。お、何か落ちてる。おお、いいもの発見。これは使えそうだな。さすが兄ちゃん、いいもの拾ったね。その工具があれば花売りワゴンでも新ラメカだって作れそう。次は木材だね。肌触りがいい綺麗な木目のやつがいいよね。木材か。どこかに転がったりしてないかな。あ、確かスラムマーケットのあの店の近くに落ちてた。おい、ちょっと待てよ。なんだっけ、
スラムマーケットに木材が落ちてるとか言ってたな。なの落ちてたっけ。あんたここで何か拾ったみたいだな。俺の縄張りだってのにいい度胸だ。まあいいさ、早い者勝ち、それがスラムのルールだ。さっきの子ならマーケットの方に行ったぜ。木材を拾うとか言ってたな。聞いた話によると、昔絵に描いたようなミッドガルドリームがあったらしいの。それはウェイトレスとプレジデントシンラの恋物語よ。ああ、憧れるわ。そんなドラマティックな展開。でもその恋の終わりは惨めなものだったらしいわよ。気まぐれなプレジデントが彼女を捨てたの。チャンスがあっても現実ってそんなものかしらね。プレジデントシンラに捨てられた女性は数年前に亡くなったそうよ。詳しい話を聞きたかったのに、残念でしょうがないわ。でもその女性には息子がいたらしいわ。父親はもちろん、息子は行方不明らしいけど、きっとシンラを憎んでいるでしょうね。聞いた話によると、昔絵に描いたようなミッドガルドリームがあったらしいの。それはウェイトレスとプレジデントシンラの恋物語よ。あんた、ここで何かヒップ…
ここは5番街スラム。ケーキ工場とは無縁の街さ。スラムマーケットの方からプレートの上に行けるよ。最近シンラカンパニーっていろいろ大変らしいわね。ジュノンでおバカなファーストが指名手配犯を取り逃がしちゃったそうじゃない。まあ私たちには関係ない話だけどね。最近新中実はね、田舎に彼女がいるんだ。こっちに来てからもずっと文通してるんだよ。やっぱり彼女に会いたいよ。でもすっごい遠いんだよね、ニブルヘイムって。実はね、おじちゃんは金ピカなお家に住んでて、ドンっていうし、おん。僕は誇り高き雄大兵士だ。ソルジャーや神羅兵なんかには負けないぞ。今日から3人でソルジャーごっこをやるようになったんだけど、私にザックス役をやれってすごいうるさいんだ。ザックスってソルジャー知ってる？そんなソルジャー聞いたことないよね。ソルジャーごっこのメンバーが増えたのはいいんだけど、あいつ今度ファンクラブのメンバーにセフィロス様のお宝画像が配信されるらしいわ。でもすごいと思わない？セフィロス様の画像を入手するなんて。これも会長のおかげね。きっと会長はセフィロス様と親交が深いんでしょうね。セフィロス様とお近づきになれるなんて羨ましいわ。あら、早速メールね。
ず。あの配送やめ。またマテリア足りないと。ああ、大切な人へのプレゼントから普段使いの定番ものまで、アクセサリーならうちで。この出口から一番街の駅にも行けるのよ。列車に乗れば8番ショッピングス。最近はシンラのソルジャーさんもモンスター退治頑張ってるんだってね。だから私のお友達も安心してミッドガルから出ることができたの。その人すっごいんだよ。世界中を旅してレアアイテムを集めてるんだって。激闘日誌とか言って旅の内容を書き留めてるらしいけど、それがまたすっごい笑えるの。だから私のお友達も安心してミッドガルから出る。その人すっ激闘。3人目のスパイはソルジャーフロアに侵入し、シンラの情報を入手。大胆。いらっしゃいます。ここを出るとちょっと右に向かえば公園。いや、町に落ちて。それじゃ、仕事のジャップスピニック。マテリア20個。時間はということで、次また頼む。お、この木ワゴンに使えそう。ぬる、苔が生えてるぞ。こんなのエアリス怒るよな。やめておくか。お、お、この木ワゴン。こらこら、何をしているのかね。これが落ちてたんだけど、あんたの。落ちていたのではない、置いたのだ。何なんだね、君は。実は。花売りワゴンか。実はわしは大工でな、7番街スラムに住んでいるんだ。ここへは材料の買い出しに来ている。これも何かの縁だ。少しなら君に木材を分けてやろう。本当はそれ助かる。しかしだ、一つだけ条件がある。わしは今7番街スラムに酒場を建てている。君にその酒場の名を考えてもらいたい。酒場の名前？店の名前が決まればビジュアルが浮かび、その店のイメージが広がっていく。ずっと頭を抱えておったが、センスのいい名前が全く浮かばん。そんなの簡単。
7番街の楽園セブンスヘブンってのは。セブンスヘブン、おお、シンプルだがコンセプトとしては良いな。ヘブンというからにはふわっといい気分にしてくれるんだろうな。おお、いいなそれ。酒と料理はもちろん、従業員も一流で、プレートの上のようなおもてなし。うん、最高。そしてバーの地下には誰も知らない秘密の部屋が存在する。反神羅組織のアジト。まさしくスラム街の酒場と言えよう。俺、神羅のソルジャーなんだけど。想像が暴走してしまった。それくらい良い名前ということだ。いやはや、気に入ったよ。素晴らしい。本に切るぞ。では約束通り木材を分けてやろう。さすが兄ちゃん、木材見つけてくれたんだね。だいぶ集まってきたね。次はワゴンの車輪を探そう。車輪があるところといえば、車輪、タイヤ、車、あ、あれだよ、あれ、あの車。こら、だから待てっての。あの車って言われてもね、車なんてあったっけ。列車が、列車に乗れば5番。お兄ちゃんはすごい物知りなんだよ。神羅列車のことなら何でも知ってるんだから。無可急三式ま70形式は5000回以上の改良が行われた名機なんだけど、今は現役から退いているんだ。知ってる？スラム列車墓場でひっそりと余生を過ごしているんだよ。
ヘイ、そこのピチピチギャル、俺と一緒に青春しないかよ。顔は3点、あとは…ここは8番噴水前…はい、実家から活動資金を提供されていたの。でも突然連絡が途絶えてしまって、資金調達がままならなくなっているの。もう活動を続けていくことはできないわ。ごめんなさい、ジェネシス様。ファンクラブなんてどこにあるっていうの？私たちが一番の金持ちファンクラブだったんだから。なのに今となってはファンクラブの資産は大量に売れ残ったバノーラリンゴジュエリーだけよ。金持ちファンクラブなんて私…母ちゃんがいなくなっちゃったんだ。旅に出るって置き手紙があってさ、どこ行っちゃったんだよ、母ちゃん。母ちゃんがいなくなった。この間プレミアムファンクラブの会員募集があったみたいなの。全然気づかなかったわ。さすがは幻とまで言われたファンクラブ、そう簡単には入会できないよね。でも苦労を乗り越える価値があるファンクラブよね。いつかきっと絶対入ってみせるわ。顔は3点。東方腐敗にまたがり世界を駆け巡る女王様、もう一度会いたいわ。ラブレスっていうのは有名な物語の一つ。
これからはラブレス勉強班が公式ジェネシスファンクラブとなるのです。公式ジェネシスファンに睨まれ勧誘活動すらままならなかった、そんな時代も過去のものとなります。あっちのファンクラブ金がなくて困っているみたいだぞ。知りません。私たちがお金に困っていた時もあっちの連中は知らんぷりだったのです。今あっちと合併したらリンゴのジュエリーくれるって。たくさんあるってよ。リンゴのジュエリー？わかりました。そこまで言うなら交渉のテーブルにはついてあげましょう。誤解しないでください。物に釣られたわけじゃありませんよ。あなたの情熱に心打たれたのです。誤解しないでください。物に釣られたわけ。ジェネシスファンクラブと合併する方向で交渉を進めています。どうだ兄ちゃん。俺の愛車は乗りたくなっただろう。今ワゴンの材料を集めているんだ。それであんたに頼みがあるんだけど。頼みだって？なるほど。そのエアリスって女の子に花売りワゴンを作ってやるわけか。ああ青春だね。よし来た兄ちゃん、こいつを持ってきな。そのタイヤは俺の秘蔵のブツだ。時速230キロまでは耐えられる。俺もあんたの青春にかけてみるぜ。あ、兄ちゃん、さすが車輪を見つけてくれたんだね。よかった。最後は参考書だよ。本がなきゃワゴンの作り方なんてわからないしね。ふんふんふん、参考書は僕がすでに用意してるのさ。な、何その目、盗んだんじゃないよ。あれあれ、ない、ない。大変だ、落としちゃったみたい。そんな、大事なものだからお宝入れにしまっておいたのに。お宝入れ？新羅兵のメット、ずっと前に拾ったんだ。新羅兵のメット、どこかで見たような。おい、それを落としたのってさ。ってもういない。俺もあんたの青春にかけて。何？本を落としたって？そういう時は今までやったことを思い返してみることだ。落とし物は意外なところで見つかるもんだ。そう、恋と同じだぜ。この方はミッドガル発展のために壮大な夢を追いかけているの。私の上司す。でも本当は
ごきげんよう、ソルジャークラスファースト、ザックスさん。ゴンガが出身なんですってね。身長は185センチ。ふむふむ、なるほどね。いや、これはハーディ・デイトナですわ。兵器部門が開発した V 型 DOH エンジンを搭載した最新鋭のバイクです。怪物的な馬力を誇りますが、出力の高さゆえ一般人が乗りこなすのは不可能です。乗り手を選ぶモンスターマシンと言えますわね。おお、タフなバイクですね。これを乗りこなすために僕も下半身を鍛えているんです。シドがいよいよ搭乗訓練を始めたらしいが、その訓練、本当なら私が、シンラは私から宇宙の夢を奪った。この恨みは忘れやしない。シドがいさっき展示品の車のタイヤを盗もうとしていた少年がいたんです。まったく信じられませんよ。あんなタイヤを盗んで何をするんだか。不審な少年を見つけたら私までご連絡を。さっ、まったく不審な。君たちソルジャーはなぜ命を懸けて戦おうとする。私が君の立場だったら、シンラのために戦うことを苦痛と感じてしまうだろうな。そりゃ会社の都合に振り回されて嫌になることもあるけど。セトラのため、この言葉を聞いたことはあるか。セトラ、いや初耳。セトラのため、約束の地へ帰る。地上の幸福、星が与えし定めの地。約束の地というのは、魔法エネルギーに満ち溢れた豊かな土地だと言われている。約束の地があれば、魔法炉がなくてもエネルギーが使い放題になるというわけだ。セトラ、この夢のような約束の地の場所を知っていると考えられている。なんだそれ、おとぎ話か何かか。莫大な資金を投資して、科学部門はそのおとぎ話を研究してきたんだ。人道に背く犠牲を払うこともやむなしとしてな。全然見えないんだけど、あんた何の話をしてるんだ。私が言いたいのは一つ、シンラは滅ぶべき存在なんだ。ここにいたんですね。身柄を拘束させてもらいます。なんだなんだ。彼は北条博士の研究施設から実験モンスターを放っていた。そのモンスターでミッドガルを襲撃するために。はあ。過去科学部門が続けてきた研究は神をも冒涜するようなものばかりだ。償うべき時が来た、それだけのことだ。意味わかんねえよ。償いのためにミッドガルが滅びるのか。我々は最後のセトラ、イファルナ王も犠牲にしたのだ。その代償と思えば、ミッドガルの一つや二つ、安いものさ。体
彼は北条博士に次ぐ科学部門の実力者だった。古くから科学部門に在籍する高名な科学者だったのに、なぜ。仕事とはいえ、仲間の兵士たちもだいぶ疲れた様子でした。さすがにニットガルとコレル村を往復するのは骨が折れ。おい君、割り込むとは失礼なやつだな。マナーを守りたまえ、マナーを。ラザード統括失踪事件の真相調査の一環でここの捜査を行っています。用がないようでしたら立ち去ってください。ラザード統括よ。今までずっと思ってきたことなんですけど、ラザード統括って誰かと似てるんですよね。思い出せない。誰かに似てるのは確かなんですよ。思い出せない。誰かに似てるの。調査した結果、ラザード統括の素性は全てデタラメでした。ラザード統括の評判は決して悪くなかったのに、人間何を考えているか分かりませんよね。調査した結果、ラザード統括、ラザード人間。あのラザード統括がホランダーに資金提供していたなんて。ソルジャーの給料がタークスに負けている理由はそこにあったわけですね。ラザード統括がソルジャーの給料。今、ソルジャー司令室は証拠品の捜索中って話だぜ。どうやら例の死んだビル襲撃事件の黒幕はラザード統括だったらしいな。あの統括がね、いい人そうだったのに。人って見かけじゃわからないもんだな。今、ソルジャー司どうやらあのと夢を持つことか。ザックスさんみたいなソルジャーになるためにもう少し頑張ってみることにします。そのためにはまず